ちょっとブレックスのディフェンスのヘルプがよりが弱かったかもしれないですね、はい、今度は宇都宮最初の攻め、比江島早速得点を決めてきました。おー、その北川がヘルプに行ってスコット手をかける、3対1のアウトナンバーです。スコットまああまり打つ選手ではないんですが、北川やり返すか、きたー、北川2本目、ロング孤立、6秒5秒自分で解決するしかない、ロングとホトゥ2秒1秒ロング、うわ、これを入れてくるショーン・ロング、すごいワンノワン。スコットから合わせたフィーラー、空いた比江島、コーナースリー、きた、田臥から比江島、ターン、スコットに合わせる、バックドアから出てきたスコット、北海道タイムアウトです。ブルックス、ただここからスリーがありますが、どうするか、コーナーに任せた、ようやく来た、寺園、宇都宮タイムアウトをかけます。ではないですね、2本目ですね、2分の0です。なかなか松下が打つ機会は今日ないんですが、逆にテーブス、体をくねらせながら、強気、山口、ブルックス、ブルック、いや、ロングです、ロングのところ、バスケットカウントです。比江島とスコット、比江島フェイク入れながらプレーをしているはずですが、荒谷アタック、こういうことになるとさあレバンガはチャンスです。誰もいない、中野来た、ファールもらってる、しかもファールありました、ワンポゼッションまで戻っとと、ワンポゼッションまで持っていけるかなんですが、またブルックスのアタックに任せる、止まらない、スリップ、テーブス空いた、来た、次失点したら北海道タイムアウト使いますかね、ですかね、2回ずつ残っているんですが、テーブスから比江島、中にいる、北海道タイムアウトです。少し時間をかけながらということになるでしょうか、リーアタックに来た、中が空いていた、北海道は逆にクイックヒッターで点を決めたいところですが、中野疲労が多くなってる、ブルックス来た、ファールができないショーノグ、スコット、スコット、うわー守った、北海道チャンス、比江島がコントロールをしながら、コントロールをしながら、エンド来た、北海道タイムアウトです。2日間タフなゲームが続きました。宇都宮ブレックス今日はやり返しました、74対66。